はい、ありがとうございます。京都大学の理学研究家の渡辺です。本日はですね、こういう大変素晴らしい機会をいただきましてありがとうございますけど、初めに共同研究者ですね、今日話するのはうちの学生で今九州大学に行ってる宮田君っていう、人がやった仕事と、今ドクターの高橋君がやった仕事を、主に紹介させていただきます。で、理論計算の話を、一部しますが、それは京都 の科学専攻 の理論研究者の、倉重先生 のお仕事です。初めにお断りしておきます。で、コンテンツとしてもこういう話を、一重項歴史分裂という現象を先ほどの酒井先生の話と一転してですね、非常に小さいスケールの話を、今日はしますので、これの話題を中心にちょっといくつか最近の仕事を紹介させていただきます。で、振動という意味で言うと、これは一番簡単な二原子分子 のいわゆる断熱ポテンシャルというのを膨大な分光学のデータからできるだけ精密にこう決めたっていう、そういう仕事の集大成、こういうふうなポテンシャルエナジーカーブというのもこういうものがあるわけですけど、こう見ると当たり前の話ですけど、電子状態が変わると核の平行位置というのはいちいち変わるわけですね。で、それから、もちろんそのポテンシャルカーブの形状もその電子状態が変わると変わっちゃうと。それがゆえにそのある場所では違う電子状態がこうものすごく近接して非断熱効果で遷移が起こると、そういったことがあるために、世の中のさっき挙げたようないろんな浮い点変が起こるわけです。それも必ずその原子核 の運動を伴って電子状態の変化が起きて、いろんなことが起きるわけですね。で、それを今のところだから、そういう複雑な件についてこういったものをこうパチンとこう出したいというわけですけど、この二原子分子の場合はですね、振動の重量って1個しかないです。だからこういうふうな絵描けるわけです。しかしながら、今日話するような分子は、例えばこんなん、もうこれもものすごい数なわけです。もうノーマルモードの数だけでも1個の分子取っただけでも凄まじい数なんです。それで一個一個軸変えてエネルギーなんか変えてもしょうがないですね。変えてかけたとしても そこから見てもよく分かんないわけですね。だ、大事なことは今注目しているようなプロセスが一体どういう振動重量が一番重要に効いているかと、そういったことをうまいことこう実験データからいかに抽出するかって、それが大事なわけです。で、一個の分子でもすごいんですけど、こういうのは集合体を作ったような場合、それがファンクションとして重要になるわけですけど、そうすると分子内だけですね、分子の間 の振動フォノンとかですね、そういうものも、ダイナミクスに効いてくるわけですね。で、これは最近 の理論的な研究 の報告の一例ですけど、こういう一番結構単純なアントラセンという分子が、結晶を作るとこういうヘリウムボーンの構造を作るわけですけど、これ光を当ててやってこいつが電子励起状態になると、その電子励起状態は、エキストンという波としてこうクエストンの中をバーッと走り回るわけです。しかしながら、そのこの分子からこの分子にこう飛び移り、劣化エネルギーが飛び移りやすさですね、そのホッピングインテグラルという量ですけど、それがこの分子の間 の距離がその熱揺らぎ、そのフォノンの運動によって変わると、どれぐらい変わるかっていうのを、結構真面目なシミュレーションで計算したわけですね。そうするとこうピコ秒の、ちょっと小さくて申し訳ないですが、ピコ秒のタイムスケールですね、このホッピングインテグラルのあたりがバーッとこう変わるわけですね。で、これフーリー変換すると、その関わってる振動モードはスペクトルが分かるわけですけど、これちょっと消えてますけど、50ウェーブナンバーぐらいの非常に低波数の振動モードは結構あのトランスファーのインテグラルをモジュレーションしてると。で、実際にこのトランスファーのメカニズムとダイナミクスを考える場合に、こういうそのフォノンモードとの結合っていうのをちゃんと真面目に考えないといかんよっていう、そういう提案なわけですけど、で、実験的にこういうことを直接検出したいわけですけど、なかなかそれがいまだにこう、難しい、その辺が最先端 のテーマになってるわけです。で、そのタイムスケールの話、一応どういう時間スケールで何が起こるかっていうのをこの分野の大家であるグラハム・フレミングっていう人がだいぶ前に書いた論文から取ってきたんですけど、要するにフェムト秒10のマイナス15乗、ピコ秒マイナス12乗、ナノ秒10のマイナス9乗です。この辺ですね。で、大体10フェムト秒ぐらいのタイムスケールで、これオプティカルディフェージングっていうのは、その光冷気してそのトランジェントに、コーヒーレントの重ね合わせ状態ができるんですけど、その位相がこう緩和していくとかですね、あるいはその液体の中でこうゴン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 こう動いて原子としてはぶつかるとか、あるいはその振動自身のこの周期ですね、その辺はこの辺の10フェムと100フェムとそれぐらいですね。そこからその振動の余剰エネルギーがだんだんカップリングでバスに熱力にこう散逸していくか、そういうのは、だいたいピコ秒から、ナノ秒にかけてだーっと起こると。で、電子エネルギーがこう
いろんな衣をトランスするとかいうのもこうサブピコ秒から、まあ、ピコ秒ぐらいで、そこから、電子冷気状態自体が緩和するのはまあ7秒ぐらいかけて、でそれに伴って、まあ、生態系だとプロトントランスファーしたりとか、さっき言ったようなプロテインが構造変化して、まあ、そういったことが起こると、まあ、こういう広いタイムスケールで、いろんなことがまあ起こるわけです。でこれを、まあ、分光計測で紐解いていきたいと。でそのためにはこう高い時間分解能の計測しなきゃいけないんですけど、どういうふうにやるかっていうのを、ちょっと話をします。でいわゆるポンプロップ法ということの説明をしたいんですけど、こういう、まあ、蜂の羽みたいな高速の動きをその、まあ、捉えるときに、まあ、カメラで高速カメラで撮るという方法があると思うんですけど、もう一つそのフラッシュライトですね、短い時間でしか光ってないフラッシュライトをパシッと当てて、で写真を撮って、それをまあタイミング変えてポコポコ撮ると、まあ、連続的にこう写真が撮れるだろうと。でこの時時間分解能はフラッシュの光の幅でまあ決まるわけですね。だそのフラッシュの光を時間幅をどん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 短くしていけば、分解能は上がっていくだろうって、そういう発想です。でこれは一番初めに、もうだいぶ古い話ですけど、いわゆるフラッシュフォトレシスとしてノリスとかポーターが提案して、67年ノーベル化学賞を取ったわけですね。彼らは当時はだからレーザーとかなかったんですけど、いわゆるフラッシュランプですね、高強度フラッシュランプ。ノリスって人がまあ技術者で軍関係の仕事をしてた関係で、ものすごいでっかいコンデンサーを作ることができて、それですごい蓄電して、で要するに放電管にバチンとこう放電させて光らせるわけですね。で当時こうガスセルで、対象としてたのは爆発反応とか、すごく早い時間に、まあ、ミリ秒後だですけど、通常のタイムスケールでは追えないような早い反応を中間端を置いたりと。でだからマイクロ秒ぐらいしか光らないフラッシュランプを作って、こっちのランプでバチンと光を当てて光有機のそういう反応を起こして、もう一個のランプでバチンと光らせて、そのこの光を通してその中間帯の吸収を、受けた光を分光して、当時はまあ写真乾板しかないですから、こういう写真でこうスペクトロスコープを撮るんですね。これはなんかこれ多分なんかあれですね、なんかトリプレットの有機分子のあれですね、再利益三重光状態の寿命マイクロ秒台を測る、こういうまあことをまあやったりして、こういう時間分解分光のマック発見をしたわけで、この後60年代入ってからいわゆるレーザーがこう世の中出てきて、でレーザーでパルス発信っていうのができるようになって、ナノ秒からピコ秒、フェムト秒へとこうまあズンズン、今はもう最近はアト秒の時代ですよね。でやってますけど、基本的にやってることはこの時代 の, ポンプロこのフラッシュフォトレスと同じなんですね。要するに見にくい短い時間しか存在しない、中間帯をドカンととにかくドカンとこう短いパルスで一瞬で高密度に作ってやって、そいつが生きてる間に別の短いパルスでピュッと測ると。でこの2つのタイミングを詳細に調節することで時間分解計測をするっていう、その発想自体はもうずっと一緒 で光源が高価なレーザーに置き換わってパルス幅が短くなったという、それが時間分解分光の歴史なわけです。で、まあ、ランプはまあこれランプなんですけど、これ到達できるのはまあマイクロ秒ぐらいなんですけど、レーザー使うとまあフェムト秒とかアト秒いけるんですけど、その原理は何かというと、ものすごく簡単に言ってしまうと、レーザーコヒーネントの光源なんで位相の揃った波が出ると。でちょっとずつ波長が違う波をまあここの位相を揃えて重ねることはまあできるわけですね。で2個の波重ねると当然まあその3の周波数でビートが見えるわけですけど、たくさんの波長が違う波をここどっかロックして重ねてやると、この強めあるところはどんどん強めあって、で幅がどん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 狭くなっていって、でこういう短いパルスの列ができます。これが超短パルスの発生の、まあ、本当に簡単に言うと原理です。この幅っていうのはどれぐらい広い波長範囲のいろんな波長の光を混ぜるかで、その波長幅の逆数でだいたいその時間幅が決まると。可視域だいたいカバーするようなレーザー光で位相をロックしてやれば、だいたいこの幅がですね5フェムト秒ぐらいになりますね。そういうのはもう発生することができているわけですね。そういうものを使って、でこのレーザーをですね2つ用意してやって、一発目で何か反応を起こして冷気状態を作ってやって、そいつが生きている間に別のパルスを入れて、このパルスの吸収を見たり
クロパラスによって有機サリン何か非線形の効果を見たり、いろんな、まあ、見方があるんですけど、それによってそのダイナミクスを追いかけると。でこいつとこいつの2つのパルスの遅延時間を変えるわけですけど、それはこのミラーの航路を変えてやると、光が進むのに、さっき言ったように1ピコ秒で 0.3 ミリ、進みますから、それを使ってやると、ここをまあピコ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 変えてやることで、この時間差をまあ変えられることができるわけですね。この動かす精度はまあかなり高くできますから、非常に精密にですね、時間を制御して分光計測ができるわけです。で、時間分解のはこのそれぞれのパルスのパルス幅で決まるということです。はい。で、じゃあそれをまあ適用して、我々の最近の仕事でその一時光歴史分裂っていう現象を調べたっていう話をしたいんですけど、一時光歴史分裂とシングレットフィッションっていうんですけど、何かっていうと、先ほどその微気分子 の, この集合体で光を当てると、S1 って書いてここは最低冷気一重光状態ですね。それが、まあ、普通は蛍光を出して進化する、あるいは、ある確率で、交換交差を起こしてトリプレットにまあ転換したりするんですけど、それはまあ普通遅いんですね。スピンが反転しなきゃいけないんで。ところが ある特定の物質では隣接する2つの分子の間に2個冷気三重光状態ができるような、できているような、そういう状態に1個の冷気子から2個の冷気子に、でもスピンの状態が違う、そういうこういうプロセスが起こる。でこれシングレットからこれトリプレット2つこう電子相関してたらシングレットを作れるんですね。そうするとこの間っていうのはスピン近接じゃないんで結構早く起きる。でこれがその後まあ分かれていったら2個トリプレットができると、そういうまあ現象があります。まあ、この逆も起きるんですけど、でこれ結構古くから70年代ぐらいからまあ知られてまして、よく調べられている現象で、それなりに珍しくはなかったんですけど、ずっとですね、これはシングレットフィッションというタームで のけている論文の数ですけど、ずっと長い間物理科学の人の間での非常にマニアックなネタでしかなかった。それがここ10年ぐらいですね、非常に急激に着目を浴びてまして、なぜかというとですね、この2006年にですね、このハンナ・ノジークという人たちがこういうまあ理論の論文を出しまして、これはこのシングレットフィッションをうまく使ってやれば、その太陽電池の光電変換効率を、いわゆるショックエクエサリミットっていうその理論限界を超えてものすごく上げられるよという、どういうことかというと、1個のフォトンで1個の冷気子ができて、普通の太陽電池はこれが電荷分離に寄与するだけなんですけど、これ1個のフォトンで2個冷気子ができるんで、こいつらそれぞれが界面で電荷移動に寄与すれば効率は倍になるでしょうって、そういうことです。でこれに触発されて、みんなこれは素晴らしいと、これをだからなんとか良くしようっていうんで、有機合成の人たちはこういうことを起こす分子を一生懸命作るし、我々のような測り屋さんはこのダイナミクスですね、もっとメカニズムをちゃんとしたいということで、そう過程を調べるっていうのを、まあ、両方相まってですね、いっぱい今でもまだフィーバーが続いてまして、例えば今年なんかですね、ネイチャーにこういうのが出て、これテトラ線っていう分子なんですけど、それをシリコンの太陽電池は今すでにまあたくさんあるわけですけど、そのシリコンの太陽電池のその表面にですね、このテトラ線っていう分子を作ってやると、シリコンだけに比べてこいつは数余分なところの分が今言った理屈でちょっと上がって、で効率がですね、ここからこれぐらい、要するに 15% って書いてたのが20何パー、その外部量子効率がまあ上がったよとか、まあ、そういう報告があったりして、今すごく着目を浴びてるわけです。で、まあ、我々はだから このフィッションっていう現象自体にまあ興味があって、そこのそれも超高速で起こるんで、その過程を追いかけたいと。で効率的にフィッションが起こるその条件っていうのもありまして、それは、1個のシングレットの冷気子から2個トリプレットできますから、当然まあエネルギーの保存を考えると、この2つの状態が近い状態に近いエネルギーにないと、ダメなわけですね。で先出てきたアントラ線なんかだと、これエネルギー差は結構、大きくてですね、トリプレット2個の分の方がエネルギー高いんであんまり起こらない、だからものすごく高い、シングレット状態にしないとこれできないんですけど、さっき出てきたテトラ線とかだとエネルギー差がだいぶ小さくなって、だいたい数十ピコ秒ぐらいでフィッションするよというふうに言われています。でペンタ線とかになると、トリプレット2つの方がエネルギー低くなるので、もうフェムト秒ぐらいでガンガンいくと、
でこれすごくいいじゃないかと思うかもしれませんが、これだとそのトリプットのエネルギーがすごい低いんで、さっき言ったようにその太陽電池とコンバインしようとした時、その2個に分かれるけど1個1個のエネルギーに下がりすぎちゃって、あまりその起電力には寄与しないんですね。だからまあこの辺が一番ちょうどいいっていうんで、さっきの論文なんかこうテトラさんがやってるわけですけど、でそれからもう一つですね、大事なことはこの2個の分子の間で分裂してトリプットできるんで、この2つの分子の気化学での相対配置にそのレートが非常に強く依存するわけですね。だからここ並べ方をちょっと変えると話が変わっちゃうってことです。でそのフィッションを起こす、まあその電子的なマトリックスエレメント、書いたらこんなふうに、まあ、これ別に記号でこう書いてるだけなんですけど、この中身をですね非常に単純なその分子軌道のモデルでやると、まあ、こんなふうにその一つの分子 のホモレベルルモレベル の軌道を使って、まあ、こんな感じの空論積分でまあ書けるわけですね。でこの形からこの分子のスタッキングの対称性に応じてですね、この引き算の結果これは簡単にゼロになったりとか ある値を持ったりとかいうことがまあ起こるわけです。で、言われてるのはこう例えば鉄道線なんか持ってきてこの平面をフェイス2フェイスできっちり、スタックしたような状態を作ってしまうと、これは対称性からこうゼロになっちゃうんですね。で長軸方向にスリップスタックしても同じようにゼロ、ところが短軸方向にずらすと、うまいことこうゼロじゃなくなって結構大きい値を用いると。で実際そのこういうアセン系の分子を結晶中ではヘリングボーン構造を取りますんで、ちょうどこの短軸方向スリップスタックに近くて結構大きい値を持つわけですね。で、まあ、先でできたテトラ線とかペンタ線は割とそれで大きい値を持つということを言われて、これはいわゆるポンプローボーで、ちょっと特殊なポンプローボーでそのフィッション過程を測ったデータですけど、こういうフェムト病のスケールで実際フィッション起きるよって言われて、これは今のような構造があるがゆえに、ここのカップリングのストレングスが大きいから、このシングレットの状態とトリプレットペアの状態がまあ混じってですね、もともとここでこう混じり合ったような状態になっていると。でポンと歴するとできた状態がすでにもう量子力学的に混合状態にあるんで、もう自動的にこっち側にポッと行ってしまうと、まあ、そういうような説明がなされたり、あるいはこのペンタ線だと、これはこの話はその分子内の振動の話、この横軸はですね、あるまあそのフィッションに関わるまあコーディネートを考えてるんですけど、その中の振動順位っていうのをこれ考えてないわけですけど、実際にはその振動歴状態ってあるんで、その高い振動歴状態とシングレットがまあミックスするっていうことを考えると、もっとミキシ混ざり具合っていうのは大きくなるよとか、まあ、そういう話がいろいろ、されているわけです、されてきたわけです。で我々はこのルブレンっていう先のテトラ線にこうフェニル基がこう4つついたようなこの分子着目しました。これ単結晶でまあこういうきれいな構造を取るんですけど、この分子っていうのはここで長軸方向にスリップスタックしたような構造を取りますんで、テトラ線ここからだけ見るとここミラープレーンがあるんですね。でこれはさっきの話で言うと、こっちに対応して、これだから理論的にはフィッションしないはずゼロなんです。マトリックス平面はゼロだから無理です。無理なんだけど、いくつかの報告があって、ポンプローブやってやるとルブレンの単結晶でちゃんとピコ秒ぐらいで何十ピコ秒でトリプレットペアできますよ。これこの分子自身の交換交差っていうのは非常に遅いっていうのが分かってて、マイクロ秒経っても起きないっていうのが分かってるんで、トリプレットできるってことはもうフィッションしかありえないんですけど、でなんか 別に傾向を測っても遅延傾向っていうのもちゃんと見えて、磁場効果もあるんでちゃんとフィッションしてるよって、もうそういうこと言われてるわけです。これなんでその起きえないものが起きるのかと、それは非常に不思議だなと。でこの分子自体はその別に電気伝導特性としてそこにホールを作ってやると、その伝導度がですね、その有機分子の個体の中では、まあ、一番世界で一番物質、今まで発見されている物質の中で一番高いということが分かってまして、そういう中電子物性という意味で非常に優れてるんで、そういう分子にそのフィッション機能を付与するという観点からも、こいつはなんでそのフィッションできるのかというのが、まあ、非常に興味の持たれるところであったわけです。でちょっとそれをちゃんと調べようということで実験をまあいろいろやったわけですね。でまあこんな単結晶、こんなペラペラのまああれですね、単結晶とは言っても、まあサランラップのフィルムみたいなものですね。厚みはなんか1ミ10ミクロン以下ぐらいのペラペラのやつです。でこれをまあ板に貼り付けて、でこの中がまあこういう構造をしてるわけですけど、そこにまあこれをまあ低温のクライオセルに入れて、まあ、フェムト病のレーザーの光源をこう作ってですね、でそれでいわゆるポンプローブ冷気して
歴した状態の吸収を測るということをまあやるわけです。でこれも普通の吸収スペクトルですけど、こう S0S1 繊維は、まあこういうホモの軌道からこういうルモの軌道に変わるようなそういう繊維ですけど、そこに対応するところをボン叩いてやって、そうすると冷気したこう、ですね、こうやってこうグランドセットがボンと上げてやって、この状態に別の光を、別の、プローブこうこっちの光で今の S1 に上げてやって、こっちの光でその新しく出てくる吸収を見るんですね。その冷気状態によって、出てくるこの吸収をこう見る。そうするとこういうスペクトルがまあ出まして、で遅延時間をこうピコ秒でこう変えてやると絵がどんどん変わっていくと。でこれ何を見てるかというと、冷気直後ここにですね、このシングレットの吸収が出るんですけど、時間が経つとこういうところとかこういうところに新しい吸収がニョキニョキ出てきて、それはここからこっちに移るんで新しい吸収がニョキニョキこう出てくると。でここの吸光度をこう時間対してプロットしてやると、このシングレットがなくなって、でこうやってトリプレットペアがボーッと出てくると。でこれはフィッシュの確かにしてますねっていうわけです。だから20何ピコで、こういうの起きてるわけですね。で温度を変えてやると低温、どんどん温度を下げていくとあんま起こらなくなるんですね。でそこからまあ、こう活性化エネルギーが出るわけですけど、我々着目したのはこの一番ものすごく早いところ、ここは温度を下げてもこう有限になんか残ってるわけです。で実際にその時間分解の上げて測ってみると、非常にその低温でも40フェムト以下ぐらいでトリプレットがボンとできていると。だからそのトリプレットのペアができるフィッションの過程にこう2つですね、温度に依存してゆっくりその20ピコぐらいで立ち上がる成分と、その冷気したらもうその直後にものすごく超高速でフィッションしてしまう2つの成分があるということを、見つけたわけです。でこれ非常に早いフィッションが起こるというのは、直感的に考えると、さっきのその電子的なカップリングマトリックスエレメントでいうとすごく大きいミキシングがあるということを意味してるんですけど、先ほど言ってるように結晶の場合そこのミキシングはゼロのはずなんで、これ非常に変なんです。なんでこんなことが起こるのかというのは謎なわけです。で倉重先生、その高精度電子状態計算の人にちょっと共同研究をお願いして、どんなことが起きてるのかと計算の力をちょっと借りようということで、これいわゆる多差小配置の接合論っていうのを使った非常に高い精度で冷気状態のエネルギーを計算するっていう、彼しかできないという計算なんですけど、それでこれはあれですね、このコーディネートはその規定状態の安定位置からトリプルトペアの安定位置への最短の経路を結んだ、そういう経路に沿ってですね、チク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 その核の配置を変えながら、その規定状態と S1 状態とトリプルトペアを計算してもらうとこんなふうになって、でこれ面白いのは、そのトリプルペアとシングレットのその交点っていうのが、ちょうどこの規定状態の安定位置の近くとフランコの領域にこう配置していると。でところが、このコーディネートに沿ってる限りは対称性が崩れるわけではないんで、この2つの状態は混じらないんですね。だからこのままでここでボーンと冷気しても、シングレットのところをこうまあ転がり落ちるだけで、トリプルペアにはまあ絶対いかないわけです。だから 何が起きてるかまだ分かんない。で我々はその時間分解 その上げてここで何が起きているかっていうのを調べたわけです。そうするとそのポンプローブのシグナルにこの時間領域でですね、こんなわーっとしたオシレーションがこう乗っているっていうのが分かりました。でこの振動部分だけ抜き出してフーリエ変換すると、こういう何十ウェーブナンバー100ウェーブナンバー付近にこうピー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 が出ますね。でこの振動は一体何かというと、これは短いパルスでこう経を冷気すると、こういうこの手の計測するとよく引っかかる信号なんですけど、要するに電子冷気状態で異なる振動の固有状態 の重ね合わせの状態ができるとその量子ビートがこの干渉で見えるわけですね。でそのビート その振動数っていうのはちょうど振動のスペクトルに対応する、あるいは冷気するんでここに穴が開くんで穴の方でもその重ね合わせ状態ができて、それで量子ビートが出てる、そういったことはがあるんだろうと、それで、面白いのはどの波長で見るかによってそのスペクトルが違う、どの波長で見るかによってスペクトルが違うというのは、ここでその観測波長に応じてその関係しているスピーシーズが違うわけですね。だからどの波長で見るかによって
関与する振動のスペクトラが違うってことは、それぞれの振動スペクトラがそれぞれの冷気状態に関係した情報を持っているという、そういうことを、意味しています。で、このスペクトルをですね、こう横にして、横軸観測波長で、縦軸はこのスペクトルの振動符っていうふうにすると、こういう二次元バックを取りまして、大きく分けてこの辺の80波数ぐらい の低い領域の振動と高い120何波数ぐらいの2つのモードがあるってことが分かりました。でちょっと細かい話になるんであれですけど、で、理論的にそのノーマルモード解析をしまして、どういう振動がどういう動きをしているかっていうのを解析するわけですね。でデータと照らし合わせると、結局ですね、この80波数ぐらいに出てくるこの信号っていうのは、動きでいうとですね、こういう2つの、ダイマーを、取って結晶なんですけど、結晶の中でダイマーを取ってくると、そのテトラ線コッカスがこうシーソーのようにこう揺れているような、そういうモードで、でこの状態はフランコの領域から、S1 の安定点がかなりずれてるんで、ここに歴するとこのモードの方にもうこうディスプレイスすると、でこれによってこのモードのコヒレントの運動がワシャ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 歴されるんで、それをこいつら見てると、正確に言うと、もう細かく言うとこっちの方が規定状態の振動で、こっちの方が歴状態から その誘導傾向も見てるということなんですけど、でところがこの振動っていうのは対称性をこう崩さないんで、やっぱりこの振動を起こしてもシングレットステートとそのトリペットペアっていうのはここは混じらないんですね、交差しない、交差してるというそのミックスはしないんですね。だからこれ、ここへこの振動とそのフィッションと関係ないわけです。でもう一個、こちら の その120何ウェーブナンバーのそのモードっていうのはこうトリペットに関係する波長領域にしか現れてないんですね。だこれがその今観測する速いフィッションっていうのと関係してるだろうと思うわけです。で理論計算でそのこういうここの振動数に近い振動数モードでそれが引き起こされると、そのフィッション の電子このマトリックスを生み出すようなそういうものないかっていうのを探したわけですね。そうするとちょうどこのテトラ線骨格がねじれるような対称性を壊すようなそういうモードがこの126ぐらいにこう計算で出てきまして、でこいつを有機すると、このカップリング のストレングスが8ミリビーぐらいこう振動によって有機されるということが分かります。でこれがあると結局もうずれることによってこのトリペットペアとシングレットをこうミックスすることができるん でそれこの冷気光冷気によってこういう歪む振動が有機されて、それでそのまま平行配置では均性であったプロセスがアクティベートされたんではないかと、漫画で書くとドーンと冷気されるんですけど、その時フランコの領域にこのトリペットペアとシングレットのこう混じったところがあって、ここのこの近傍ではこの2つがですねミックスしてるんで、そこへ心電遷移で上がることでこのねじれたような振動がコヒーレントに隆起されて、なおかつ冷気とほぼ同時に時間分解の以内に数十フェムトでこちら側へすり抜けるという、このプロセスが我々見てることじゃないかと、そういう解釈を提案したわけですね。でまとめると、だからルベルのフィッション過程で普通にその今まで観測されて、熱冷気で何十ピコで起こるプロセスというのは冷気の後こちら側につるんと落ちてここから熱活性していくプロセスなんですけど、それとは別に冷気の直後にもいきなりですねこうすり抜けてこういうコイレントにフィッションするような過程、それがあるということが分かったということになります。それでこれで良かったんですけど、でさらにですね、こういうふうに考えると、じゃあこのプロセスをもっとその効率よくするとか、冷凍を変えるにはじゃあどうしたらいいかと、そうするとこの結局このポテンシャルのトポロジーがあったらもうそれで決まっちゃうわけですね。だからここを変えるしかしょうがないわけです。で普通にこういう分子でこう冷気状態のポテンシャルの様子を変えようと思うと、分子のスタッキングを何か近き変えたりとか、何か物を変えるってことをしないといけないわけですけど、でもそれはそういうふうにしたからといってこれがどうなるかっていうのはやってみないとわからないわけで、すごく大変なわけですね。でそれに対して次の残りの時半お話ししたいのは、その光との結合を使う、それによってその冷気状態のポテンシャルをその人為的に変調する、そういう可能性があるという、これ最近の結果を
ちょっと残りの時間お話ししたいと思います。これいわゆるその微小共振器の中に電磁波を閉じ込めて、そこに入っているその原子や分子あるいは物質のその励起過程と、そう光の結合した状態を作る、そうポラリトンというんですけど、それをそういうまあ研究部門があって、それをキャビティ QED というも物理でよく研究されてるんですけど、昔から多くの研究があります。で、これ例えば半導体でこういうマルチレイヤーを作って光を閉じ込めて、そこにエキシトンと結合したような状態を作ってやると、ボザー二次産凝縮が見えるとか、そういう話いっぱいあるわけです。で、そういう無機物質に対して、さっき言ってるようなその有機分子はオシレータースリングの吸収の振動子強度が大きいので、そのラビ分裂っていうその光と物質が結合した時のエネルギー幅がですね、非常に大きい値を取り得ると。なので、その有機分子をこう入れてやると、そういう結合が非常に強く起きるということを言われてまして、で数年前からその励起状態でですね、例えば異性化反応だとか、あるいはそのトリプレットに行ってそこから逆交換交差が起こるという、そういういろんなフォトケミストリーが起こるような分子をこういう鏡の中に閉じ込めてやると、その光とその分子の励起状態がミックスしたようなこのポライトンという状態ができて、それによってそのポテンシャルのランドスケープがこう変わると、それによってその効率がですね大きく変わるという報告がいくつかありまして、でこれ本当かなと、本当にこういうことが起こるんだったら、さっき言ったそのフィッションの過程もですね、こういうポライトンを作ってやることでこのポテンシャルをこういじくることができるんじゃないか、それでレートが変わるんじゃないかと、そういうことを考えたわけです。で、どういうことが起きているかというと、規定状態、これなんか何らかのコーディネートですね、それから励起状態にこう遷移して、そこから例えばフィッション過程だと規定状態からダイレクトには遷移できないんですよ。これ、平面遷移が起こるわけですけど、ポライトンができるということは、この閉じ込めたフォトンの状態とこいつがミックスするということですね。で新しいこういう状態ができる。そうすると核のその励起状態の平行位置っていうのはこれによってこんだけずれるわけですね。でこういうそのずれが起きることが、それによってここから のプロセスっていうのは、これ緑からのプロセスに加えて大きく変化するだろう。それがこのポラリトン形成によるその光化学過程の変調の本質だというのを理論的に言われてまして、でこういうことが最近提案されてて、でただこの観点で実験が本当に現象が起きるということをちゃんと確かめた人はいないんですね。で我々はそのフィッション、さっき言ったフィッションの過程でこれどうなのかっていうのを見てみるっていうのをやったわけです。で結局鏡の中に入れて、その光と結合させるとこういう状態になって、そのポテンシャルが変わると。でこれの、大事なところは、こう鏡の感覚を変えてやると、その光のその共振エネルギーが変わりますんで、それに応じてここのポテンシャルの形状を鏡の感覚を変えるだけで同じ分子でもこう変えられるということですね。そうするとそのここからのヒラネス過程、いろんなフィッションだけじゃなくて電解度とかエネルギー度とかいろんなプロセスがあるんですけど、それ全部こうモジュレーションできるんじゃないかと。でこれ本当にそのできるようになったら非常にすごいことで、このポテンシャルランドスケープを変えようと思うと、だからさっきも言ったように、そのケミカルになんか普通は構造を変えたりしなきゃいけないんですけど、それは非常に大変なんですね。それに対して同じもんでも入れ物を変えるだけで変えられると。本当にそんなこと起こるのか、そういうことです。で、さっき言ったようにその、ルベンのフィッションの過程、こういうふうに、フランコンド領域にその交点がありますから、ここをもしプライトンを作ってこう変えることができたら、障壁を変えたりこうできるんじゃないかと、もっとイールドが上がるんじゃないかと、そういうことですね。でそれを目論んで、やったわけです。で同じルブレンで、結晶でやりたかったんですけど、キャビティを作る、こう真空蒸着で作る関係上、どうしてもルブレンの構造はこう非消失になってアモルファスになっちゃうんですけど、それでもこういう、ルブレンで100ナノメーターぐらいのルブレンを鏡に銀のですね薄い鏡で挟んだこう構造を作ることができて、でそれが共振器構造になるわけですね。でそこで実際にその時間分解測定を行って、こういう変化が見えるんですけど、ここからポラリトンからトリプレットペアが何十ピコで起きるっていうのを見出しています。それでキャビティのですね膜を実際変えてやると、こんなふうにその生成のこの過程が変わっていって、膜圧に対してこんなふうにこう変化が出るわけですね。で一体これがだから何が起きてるかってことなんですけど、
キャビティの中で、光の状態とその振動冷気状態が、あの電子冷気状態とその心電冷気状態がそのカップルしてこうプライトンができるっていうのは、そのプライトン状態のそのキャビティを作った状態でその吸収スペクトルを測ってやると、まあ、その情報が得られる。もともと分子の吸収スペクトルはこういうなんですけど、鏡に挟んでやるとその厚みを変えることでそのあのスペクトルはこんなふうにバーッと変わるわけですね。で、まあ、変わってるけど、まあ、これだけ見てもなんかよく分からないわけです。でこれ一体何が起きてるのかと。だからその電子冷気状態に振動冷気があの加わっているものがフォトンといちいちこうカップルして、まあ、こんな非常に複雑なあのバイブロニックプラネットというのができるわけですね。でこれを理論的にちょっと解析するということで、あの非常にまあ簡単化したモデルなんですけど、分子をですねこれあのディスプレイスしたハーモニックオシレーターが、でまあ禁止します。2つの電子状態、これが規定状態でこれが電子力状態で、これだけずれてると。で このでこれがこの分子がまあ N 個集まってると。でそれとキャビティのフォトンがあるんだと。でその2つの間にあの光吸収の相互作用があると、まあ、そういうモデルをハミルトニアンが考えて、で、まあ、この分子のこのディスあのパラメータとしては、分子を表すパラメータとしてはこのディスプレイスメントが何ぼかなんですけど、それもこの分子の吸収スペクトルからあのこのディスプレイスとハーモニックとオシレーターモデルにそのパラメータを出すことができて、それでできるわけです。でこのハミルトニアンをですね、で吸収スペクトル自体は、このハミルトニアンをこういうエキシトンの状態とフォトンの状態のリニアコンビネーションでそのポラリトンの波動関数っていうのを、まあ、あの書いてやって、でこれをベースにこれを対角化することでこういう状態を求めて、でそれであの吸収スペクトルを、まあ、求めると、そういう手順 でベースとしてはあの電子冷気状態 N 個分子がある中で1個こう電子冷気状態の振動冷気も伴っているようなものと、それからその周りにですね振動冷気されたような分子がいるような、そういう状態を、まあ、規定としてさっきのハミルトニアンを対角化して、で、スペクトルを実験データで合うようにこうパラメータとしてはその光との結合のラビスプリッティングだけなんですけど、それだけをあの実験データで合うように調整してやると、まあ、こういうふうに実験データをきれいに合わすことができて、これこのスティックがですねさっき その解析で出てきたそのポラリトンのこういう状態です。で、色が違うんですけど、緑がエキシトンの部分で、要するにポラリトンというのはエキシトンとフォトンのリニアコンビネーションなんで、そのうち何割がエキシトンで何割がフォトンかっていうのをこう表してる。で反応は一番低いこ の一番ロー低いポラリトンの状態からいってると思ってますん でこの解析のだから重要な点は、あのこう反応が起こるこのポラリトンのステートっていうのがもともとのルブレンの状態とフォトンの状態何割ぐらいこう足し算されたものかっていうのがここから、まあ、あの分かるってことですね。でフィッション過程のその冷凍ですね、いわゆるフェルミの黄金則で、まあ、今の情報をもとにしてさっきの実験データを説明するために、まあ、あのここから考えるわけですけど、あの何も、鏡に入れてないルブレンの場合、電子冷気状態からこのトリプルペアステートにこの、転移が起こると。でその時重要なのは、初めの方に言ってるその電子的なカップリングのターンですね。それから、状態密度と、あとはこの振動波動関数の重なりの不安コンドファクター、この3つがまあその冷凍を決めるのに重要なファクターなわけです。でこれがポラリトンを形成すると、新しいポラリトンができて、で、要するに振動このもともとは裸の状態がこうやったのが、ポラリトンを形成するとこの振動波動関数がグランドセットの方にこう引き寄せられるわけですね。なおかつここ の, あの電子的なキャラクターがエキシトンとフォトン の, あの混ざったものになって、でエキシトンの状態分子の状態はフィッションするけど、光はまあフィッションに寄与しないんで、結局このフラクションの分、そのカップリングのストレングスっていうのが変わってあのちっちゃくなって、それからエネルギーが、こんな変わるんで、それがこの状態密度に効いてきて、で最終的にこの振動波動関数が元もここからずれるんで、それがこのフロンカのファクターをまあ変えるわけです。でこの3つの要素をさっきの計算結果からあの見積もることができれば、そこからですねどういうふうにその冷凍が変わるかっていうのをあの出すことができると。でまあこの計算結果をもとにそれを、全部計算で出したわけですね。そのカップリングストレングスがここの混ざり具合によってどう変わるか、マークが使えるとこうなると。で
で状態密度がこうトリプレットペア の, エネルギーに対してこうまたいでるんで、それをに対応してこんなふうな山型になるとか、そういうことがこの解析からまあ分かるわけです。で最後にその振動の波動関数がキャビティを作ることによって、まあ、こう変わっていくわけですけど、それも、さっきの解析でここのコーディネートに対してどういう振動の波動関数がそれぞれのポライトン状態でできるかって分かりますんで、それを、プロットしてるとこんな二次元のプロットになって、これは2つ軸があるのはフィッシュにその2つ分子が関わってるんで、それぞれの分子のコーディネートで書くと、キャビティに入ってない場合っていうのはS シングレットの状態のディスプレイスメントで、これでグランドステート の, 平行点がここで、それに対してまあこういうずれたものになってるんですけど、キャビティの中に入れてプラレットを作ると、それこれがだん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 ですね、赤い点の方にこう近づいていくと、こう模式的なこの緑がこれなんですけど、これがキャビティに入れてやるとこっちにずれると。でトリプレットペアの状態っていうのはもし振動の状態がここにあるんであれば、そのフランコンファクターズのオーバーラップっていうのはだんだんとまあちっちゃくなる、まあ、そういう予想が立てられるわけです。でそれを使ってやると実験データを、まあ、こういうふうに非常によく再現することができて、結局何が分かったかというと、我々がこうキャビティの中で変調してそれを見ているのは、キャビティの中でポラリトンを作ることによって、そのフィッションの その電子的なカップリングのファクターとか、あるいはその状態密度、それからこの振動波動関数の加算比がですね、そのキャビティの中に入れることで、これだけそのわずかに膜圧を変えるだけで変調されると、でそれをまあ見た結果であるということは理解できたということになります。はい、ではまとめますと、だからシングレットフィッションというまあ現象を対象にして、短い時間のダイナミクスをですね、そのポンプローブを使って明らかにして、でまあそのキャビティとの、そのポライトンと使うとそれをまあ変調できるということを示したという結果についてお話をさせていただきました。はい、以上です。